際にスタート点地とはダッシュの2艇が入れ替わっています。1号艇岸本勇気人気の中心です。人気のあたり2号艇横谷、6号艇花本と票が集まっています。スロー3艇は100メーター近辺です。第2レースの予選です。インコースから1番、2番、6番、3番ダッシュは5番、4番です。スタートしました。2コース2号、おーっと前提早いぞ。ただいまスタートは判定中です。お手持ちの投票券は大切にお持ちください。なんとなんとこれは6艇前提早いスタートになりました。ファンの皆様にお知らせをいたします。このレースは前提フライングです。第2レースは1番岸本、2番横谷、3番鈴木、4番ウルタ、5番ヤーシ、6番花本、前提がフライングとなりました。従いまして第2レースはレース中止、船券は全てが返還となります。お手持ちの投票券は絶対にお捨てにならず大切にお持ちください。繰り返しファンの皆様にご案内いたします。第2レースは1番岸本、2番横谷、3番鈴木、4番ウルタ、5番6番花本、前提が伊坂で3対3枠成進入です。3連単ではこのレース4号蓋が1番人気、そして145が2番人気となっています。大時計は12秒進回転始まります。第10レースは女子の予選特賞、スタートまではまもなく残りは10秒です。内側から1番、2番、3番ダッシュが4番、5番、6番です。スタートしました。1コース1、あっと前提早いスタートになりました。ただいまスタートは判定中です。お手持ちの投票券は大切にお持ちください。どうやら6艇前提が早いスタートとなってしまったようです。スタートで大アクシデントです。お知らせをいたします。第10レースは前提フライングです。1号艇隅ひとみ、2号艇垣内清美、3号艇木村翔子、4号艇塩崎久坂、5号艇寺田千恵、6号艇中里優子、前提がフライングです。従いましてこのレースは不成立です。船券はすべて返還されますので、お手持ちの投票券はお捨てにならず大切にお持ちください。繰り返しファンの皆様にご案内いたします。第10レース予選特賞は1番隅、2番垣内、3番木村、4番塩崎、5番寺田、6番